はい、どうもクソヒモです。こんばんは。現在40連勝中です。41戦目からやっていきます。もう直近の試合だけでも、もう一歩間違えれば、てか一手間違えれば負けてしまいそうな試合が相次いでいるので、ちょっと慎重に戦っていきたいですね。あと先制の爪とかマジやめてほしい。浮世ボーイのカンくんさん、対戦よろしくお願いします。シャワーズ来た。シャワーズはミロカロスなどと違ってミラーコは覚えないのでぶん殴りやすいですね。はいはい、イエローゾーン入りました。上を取っているのでここで殴れば、おっと食べ残しか、貝殻の鈴か、あ貝殻の鈴ですね。あ大丈夫、まず一体を亡き者にしていく。シャワーズってブイズの中だともう極めて独特な認めしてますよね。この首周りの襟っていうかエラか知らんけど。ガルーラ来た。道連れにしておくか。こやつ自信などを覚えるので安易にメタグロスに変えるべきではありません。はい、シャドーボールで道連れにしていく。はい、相手残り1体、俺残り2体、数的有利に持ち込むことに成功しました。メタグロス対面性能強いですからね。いざとなったらこらえるカメラのみで素早さ逆転という。おっと、ちょっとグランブル、あのね、グランブルこやつね、先制の爪持ってることが多いんですよ。あとオーバーヒート覚えてる、大体のやつが。あと岩の誰も覚えてるから、リザードンにあの継ぐのもやばい。俺の方が早いだろ。はい、当たれよ。光の粉とか技エフェクト発生したら当たるんだっけ。はい、オッケー、当たっていく。はい、撃破オッケー。過去にグランブルのオーバーヒートでメタグロス焼かれてますからね。油断大敵マジ注意。対人戦とかじゃあんまり使われないじゃないですか。だからつい軽視しがちなんですけども、うん、マジ注意。なんかもう7戦目か。この動画短くなりそうだな。まあ、それはそれで。ビキニお姉さんのハイネさん、バグオンプ来た。バグオングもシャドーボールやらダイモンジやらあの岩石封じやら覚えますので、全て弱点を取られるちょっと厄介なポケモンではあります。ちょっと軽く10万ボルトでいたぶっていく。うん、いや、こう早めに、いや待って、あ、いいダメージ入る、いいダメージ入る。一撃じゃやられない、やられない、やられない。うん、これ10万ボルトで、10万ボルトでちょっと乱数臭いが、はい、オッケー、オッケー。これ耐えられてたらちょっとやばかったぞ。毒クラゲは道連れで対処していく、道連れで対処していく。ハイドラポンプ、はい、ゲンガー強い、ゲンガーマジ強い。よし、はい、メタグロス。ケッキングきたー。どうする、大爆発でいいか。当たるよねこれ。はい、これ大丈夫でしょう。はい、オッケー。42連勝を達成していく。ちょっと尺短すぎるから、続き、まだ続きやりますんで、ちょっとチャンネルはこのままでよろしくお願いします。まだちょっとチャンネル変えないでくださいね。はい、42連勝ですね。はい、42連勝、43戦目やっていきます。いやー、もうこの辺から、前回49連勝で負けておりますので、この辺からもうマジで気を引き締めて、もうありとあらゆる、なんていうのかな、もう理不尽な
ケースを想定した立ち回り、マジ大事。うん、リスクヘッジっていうかもう心の準備うん、ついやっぱりその理不尽なことが重なると、うん、やっぱりメンタルを引っかき回されて冷静な判断ができなくなることがありますからね。こう見えて僕生身の人間なんで。はい、ポケモンコレクターのトウヤさん、ゴルダック繰り出してきた。ゲンガの10万ボルトで角位置圏内だったはず。角位置圏内という言い方おかしいか、一撃圏内だったはず。2連守る意味わからん。はい、10万ボルト当てていく。はい、 OK。 まずは一体なき者にしていく。ゴルダックってさ、ドラえもんに出てくれるスネ夫に似てるよな。はい、冷凍パンチでぶったたいていく。うん、公式から発売されたチルタリスの等身大ぬいぐるみ、あのすっげー高いやつ、ああいうのを返り立つほど俺は真の VIP だと思いますね。ヌオー、苦手なポケモンだが数的有利なので着実にダメージを重ねていきたいところ。おっと、氷漬けになっていく。 OK、 相変わらずゲンガー幸運。やっぱゲンガー使いやすいよな。道連れが強い。今ヌオーが一瞬先制したのはあれ何？守る？それとも先制の爪？うん、次44戦目。連勝記録を着実に積み重ねていく。おっと、昆虫マニア陽次郎さん、ツボツボ昆虫なのか。まあそうか、要は虫だもんな。影分身を覚えていると思われるので早めにメタグロスで処理していきたいところ。コラガラを打ってきてもらえると小さなダメージで済みます。砂嵐、メタグロスにはノーダメージです。コメントパッチ当てて。はい、当たっていく。8、9割のダメージが入ります。はい、攻撃が上がる。あ、地震、地震でこれ沈められますね。砂嵐が吹き荒れる。確か地震ってあれですよね、相手が、お、食べ残し持ってんだ、あの穴を掘っている最中に食らわすとダメージが2倍。うん、もうモンスターボールに戻すことすらできずに、もうずっと土の中からもう永遠に出られないという、ざまみょマジで。はい、ヘラクロス、攻撃が1段階上がっているメタグロスのコメットパンチは一撃でしょうね。あ、当たんね。うぜえ。急所、岩石封じなど覚えてることが多々あるのでレザードンは出しませんでした。あ、ちょっとコメットパンチかわして地震急所はひどくね。炎のパンチ、これ下手に火傷とかにさせちゃうと特性根性を発動させるリスクがあるので。はい、メガホーン1/4。はい、え、さすがに効きすぎだろ。炎のパンチダメージ、あー、相手のこれ一体なんだろう。マジ昆虫マニアだな、マジやばいな。ちょっと道連れでいいか、ちゃんと殴ってこいよ。打点あるのかというか玄関に剣の前、ちょっと怖いな。ここはでも道連れ安定ですよね。殴ってこい、さすがに。うぜえ。攻撃が4段階上がっております。
もう一回回ってくるか。6段階上がったカイロスの攻撃力、下手すりゃカンスト。あれか、こらえる騎士改正か、こやつ。え、ちょっと待って、多分相手あれですよね、カメラの身持ってるよな。俺に打点がないからこんなことやってんのか。ってことはこれ普通に殴った方がいいんじゃないのか。炎のパンチ、炎のパンチが当たっていく。いいダメージが入る。吸収に当たっていく。やけどは引かない。でここでカメラの目を発動して、で俺に打点あんの。それで騎士改正するつもりなんだろう。ここ普通に殴っていいか。炎のパンチ、多分あれだな、格闘技騎士改正こらえる剣の前だったんだな。だからゲンガーになすすべがなくて、ちょっとなんかああいうねえめんどくせえをしてたんだろう。ああもう一戦やっちゃう。45戦目合ってる。43、45、45戦目。45戦目、山とこの文鳥さん。お、ガラガラ。おそらくゲンガーに対する打点は岩なだれでしょうね。お、危ない危ない、そっちな、冷凍パンチ、冷凍パンチ。いいダメージが入る。ちょっと残る。はい、降臨していく。ゲンガーの冷凍パンチの氷発動率マジやばい。うますぎ、美味しすぎる。さすがに俺のゲンガーマジ強すぎ。後ろ姿かわいいし、レンドール来た。俺の苦手なポケモン来た。うー、道連れにするか。積んでくるタイプがいるんですよ、コスモパワー影分身で。そしたらちょっと考える。あ、最高検出 OK、 一時交換落ちろよ。はい、で道連れにしていく。一時交換マジマジ、一時交換数的有利。メタグロス3体目なんだ。ゴローニャ、このコメットパンチ外して地震でやられるとリザードの対面はちょっと都合が悪いから、地震で確実に確実にちょっと当てていくわ。はいはい、いいダメージ、いいダメージ。地震、まあ、ちょっときついが、うん。ゴローニャね、先制の爪持ってるやつがね、少なからずいるんですよ。それが発動したらもうダメ。それはもう不運でしかないから。メザー氷。待って。いいよね。メザー氷70で。先制の爪は、先制の爪はマジやめろよ。はい。OK。OK。OK。気合の鉢巻きもやめろよ。はい、OK。危ねえ。文鳥さん対戦ありがとうございました。今日は45連勝で。無事この動画を終えることができました。いや、いよいよ連勝記録が伸びてきました。また明日お会いしましょう。今日もご視聴本当にありがとうございました。やめる。え、ちょっと待って。休むだな。休む。はい。はい、ご視聴ありがとうございました。